皆さんこんばんは。東海出身マジックプリンスの大城ひかるです。ということで始まりました褒めラジプラス。愛知県東海市にあるコミュニティ FM ラジオ局メディアス FM で毎週日曜日の午後7時から放送している番組、大城ひかるのホームレディオ、略して褒めラジの YouTube 連動企画としてお送りする動画です。この動画ではですね、褒めラジの放送直後にこの動画アップされておりますので、皆さんが放送直後にこう見てくれてるとは思いますが、まあおこぼれお便りをね、早速ね紹介していきたいなと思いますので、いきたいと思います。先に言っちゃった、おこぼれお便り。めちゃくちゃ進行下手くそじゃん。さあ、ということでまず1通目、大梅さんからいただきました。こんばんは。こんばんは。私の始まりの場所は家の台所です。おお。最初は小さい時に親の手伝いで料理をやっていたのですが、そこから自分でお菓子を作るようになり、料理教室にも通い始めました。すごっ。今はパティシエになりたくて調理の専門学校に通っています。ひかるくんみたいにそのことに関する資格や、知識を披露できるようにまでなりたいです、ということで。すごいね。最初のお手伝いからもう一気に仕事にまで結びつけたいという、それぐらい好きだったんだろうね、お菓子作りが。でも俺もパンね、ただ好きで食べてただけだけど、そっからこのバイトしたいとか勉強して資格取りたいまで確かに行ったから、気持ちわかる気がする。うん。もう一つ、ティヒロンさんからいただきました。ヒカルくん、こんばんは。こんばんは。ちょっとテーマとは関係ないんですけどもっていう話で、先日仲良しのちあともさんと一緒に東海市へ桜を見に行きました。ありがとうございます。まずは幸せ村にある集落園大仏と桜のコラボです。昨年の秋に大仏と紅葉を見に行くことができたので、桜とのコラボを楽しみにしておりました。そして念願の桜の額縁に大仏が入るお写真を撮れました、ということで写真をね一緒に送ってくれてるんですけども、めちゃくちゃ綺麗。この桜の枝とこう花があって真ん中に大仏がいるみたいな、この写真すごい綺麗。いろんな角度から撮ってくれてる、しかもいやマジですごいと思う。この大仏が当たり前のようにいるんだけど近くに、それで気づかないけど、やっぱ他の地域からここに来た人ってとんでもなくやっぱすごいじゃん、あの大仏って。だからやっぱ皆さんにとってはこの桜と大仏とかもみじと大仏っていうのは、僕らは近くにありすぎて気づかなかったけど素晴らしい光景なんだなと思いましたね。そしてその日の夜は大池公園で夜桜のライトアップも見ることができました、という、大池公園の写真も一緒に送ってくれてます。すごいね、これも綺麗。東海市ってやっぱ自然豊かですね、なんかいいですねということで皆さん、メッセージたくさんありがとうございました。以上、おこぼれお便りのコーナーでした。それでは続いて、大城ひかるの褒められたい。さあ、このコーナーでは大城ひかるがいろんなことを頑張ってやっていきますので、皆さんには褒めていただくというコーナーでございます。今回まあいろんなことと言ってもいつもね固定されたコーナーをやってるんですけども、前回ですね、あのパンを即興創作パンという企画をやってまして、みんなからいただいた材料を一つのパンにして最終的には僕が焼く、実際に作るってとこまでやったんですよ。でそれを食べてみたら、まあいろいろね、なんかうわやっぱラムネがとか、いややっぱラーメンとパンはあったけどみたいな、いろいろ分かったこともあったんですよ。じゃあ今後どうするってなった時に、なおさら続けていこうかなと思いました。最初は美味しそうなパンを選んで焼くっていうスタイルだったから一番ね安牌をいきましたが、今回はパンの可能性をさらに引き出すということで、皆さんからどんどんこれは絶対パンに合わないとか、いやこういう組み合わせ見てみたいとか、この世にはない新しい一品を作り上げたいなという目線でやっていきたいと思います。ということで今回の褒められたいも即興創作パン。もうルールは全く変わりません。皆さんが送ってくれるワードがちょっとハイレベル、それだけですさあ、ということで早速やっていきたいと思います。まずは材料となるワード3つを引いていきたいと思います。今回もちょっと無難なのは少なめになってるみたいです。1枚目、ダダン、オレンジピール。まあ無難な方だね、これは。まだパンによく見るやつ。続いて小籠包、
もうできてるもんね、これはもう料理として。うわ、でもまあまあまあ、そのなんか突拍子もないとかじゃないね。ラスト、アユ一気にレベル上がってるね。よし、マジか。オレンジピール、アユ、小籠包でパン作っていきたいと思います。それではシンキングタイム3分、用意スタート。くわー、どうしようかな。アユ、オレンジピールか。オレンジピールとどっちが合うかだよな。アユ、小籠包。うわー、ちょっとむずいな。うわー、小籠包な小籠包むずいな。オレンジピールもまあむずいけど。あー、なるほど。あと何分だ。残り1分30秒。残り1分30秒。1分。うんうんうん、まあいいでしょう。はいはいはい、あ、いいんじゃない。あ、これいいかもしれない。はい、完成。さあ、ということで完成させたパン、即興創作パン、こちらです。3、2、1。あゆおショコラ。パンおショコラではなくて、あゆおショコラ、まあゆをショコラにしてるよっていう意味ね。韻も踏めてます。今回はあゆ型、あゆ型の、形にするで、あゆを使ってるのと、中からチョコソースがドワッて出る、これが小籠包を割った時の肉汁とかけて、僕はショコラにしましたね。そしたらオレンジピールとかが合うんじゃないかと思いました。なのでここはパイですね。パイのアユの形に割ると中からトロッとチョコが出るという。でレンゲとかに乗せてもらったらもう小籠包ですよ、見た目は。これパイ生地っていうのが大事です。パンオショコラとそこは似てて、パイ生地で形がアユっていうだけですね。めちゃくちゃうまいんじゃない。なんかさ、縦長のアップルパイとかファーストフードで売ってるじゃん。あれに近いかな、イメージ。そう思ったらね、いけそうじゃない。で、中にオレンジピール、ちょっと酸味と、オレンジの酸味と甘いチョコ、この組み合わせはね、マジで高級なチョコレート屋さんしかやってないんじゃないぐらいの組み合わせ。俺いいと思うけどな。ということで今回はあゆおショコラになりました。以上、大城ひかりの褒められたいでした。メディアセーフ FM 褒めラジプラス、そろそろエンディングの時間となりました。さあ、ということでまあ、この動画でね、やってるこの即興創作パン、まあ、誰もがね、今のパターンだと、え、パンとアユとか、え、パンと小籠包合うのみたいなね、視点で見てたと思うんですけど、まあ、こういうこともあるよと俺の発想次第ではそれが違う形になって還元されるパターンがあるんですけど、中にはちょっと攻めてみようかなって思う日もあるんで、そういう時は実際にアユの身を使ったりとかをちょっと考えようかなと思いますんで、それはまた皆さん見てね、楽しんでいただけたらなと思いますので、これからもこの褒めラジプラスの方もよろしくお願いします。そしてラジオの方ではですね、皆さんからのお便り、メールをたくさんお待ちしております。次回のホームトピックスのテーマはパン屋さんのここが好き、このテーマでどしどし送ってください。ということで、メディアセーフ FM 褒めラジプラス、東海出身マジックプリンスの大城ひかりでした。それでは最後にじゃんけんでお別れしたいと思います。いきますよ、大城はグー、じゃんけんポン。うわ、ディレクターさんとアイコ。